つも笑ってるけど本当はずっと台風の中にいるみたいな日ない？もっと頑張らなきゃって朝から晩までトゥードゥーリストとにらめっこ。でもね、本当に整えるべきだったのは部屋より先に心の根っこだったんだ。朝に白湯を飲んで深呼吸、寝る前に今日もありがとうってつぶやいてみる。心と未来を整える7つの習慣、あなたにもそっと届けたくて PDF にまとめました。 LINE で習慣と送ってね。